皆さんこんにちは。オラこんにちは。オラこんにちは。はい、X フラッグの中の人、アニメ担当のリエックスです。ハミツアップ攻略班、タイガー桜井です。ハミツアップ攻略班、ミヤゴです。はい、よろしくお願いします。今日何ですかこれは。はい今日はですね、はい、アニメモンスターストライクの中に解放の呪文というのがあるのは、はい、はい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 、はい謎解きやつですね。はい、知ってます。そう、謎解くやつ、そうそうそう。そうなんですよ。そう、アニメの中になんかヒントがあるんですよね。そうなんですよ。はい、はい、なかなか難しくないですか。そうなんです。なんか難しくて、はい、難しい。私も解けない回があったりとか、はあはあ、あったんですけど。リエックスさんで解けない回があるんですか。いや、私解けない回ありますよ。解けない回しかなくて全部ダメ、はい、全部ダメ。でもきっとお二人も解けてないところがありますでしょうし、ありますあります。ユーザーさんもね、解けてないところがあるので、今日それをヒントをですね、はい、振り返っていこうと思います。ヒントはい、やった、ありがとうございます。はい、振り返りつつヒントをね、ありがとうございます。見せていきます。今回はですね、はい、8話、9話、10話のヒントをですね、ほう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 、出してまいります。よーい、よーい、ありがとうございます。よいしょ、はい、ということで、つながっているということで、まずは9話、はい、はい、この喫茶店ですね。あ、南風に来た蓮くんたちはですね、うん、はい、こちらに、この南風の中に謎があるんですよ。あ、そうじゃないんですよ。まだない、はい、まだない。では、喫茶店の中に、中だからね、はい、入ってみます。じゃん、合わせないで、ごめんなさい、笑っちゃいました。はい、じゃん、どうですか、何か気になる、はい、ガオガオ、ガオガオ気になりますね。ガオガオ気になりますね。この南のパパのエプロン、ね、パパのエプロンちょっとおかしい。そうかなちょっとピッチしすぎかな。え、これあ、ほんと、うん、あ、でもいい体してるよ。いい体をしてますね。ちょっと惜しいんですけれども。惜しいですか、はい、みんなここにもね、ちょっとね、怪しいかなと思った人いるかもしれないんですが、実はこっちのレン君の頭の上にある部分なんですね、こちら、はい、よく見ていただくと、あ、まあそうですよね。あれ、気づいてる、気づいてました899、はい、899、そして怪しい何かが磁石、赤と青磁石っぽい、磁石っぽいですね。はい、これですね、また次のシーンを見ていただきたいんですけれども、はい、じゃん、こちら、おお、なんか緑と赤の、はい、なんだこの葵ちゃんの横にある部分ですね、こちら、はい、はい、何かお気づきだろうか。え、ちょっと前のもう一回見ていいですか。もう一回、じゃあ前のもう一回見ましょう。ピッ、はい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 、はい、まるでわからない、まるでわからない。実はですね、これは8話と9話がつながっているので、はい、そのさっきの一番最初のこの部分ですね、はい、こちらの部分に葵ちゃんの頭のこのパネルが差し込まれます。これは実は9話です。ちょっとハテナマークが、ね、うん、ちょっとハテナマーク紹介してもらっていいですか。はい、最初からちょっと、最初から言いますね。この、はい、一番最初に見つけた9話で見つけた、はい、このレンクの頭の上にあるこのパネルの部分の、うん、このパネルの部分にですね、葵ちゃんのシーンあったじゃないですか、はい、そこのパネルをですね、組み合わせると1枚組み合わせると何かが浮き上がってくるんですよ。え、組み合わせる。そうなんですよ、パネルを組み合わせるんです。この赤い部分がつながってると思いませんか。あ、そういうことか。はい、じゃあ実際に組み合わせてみましたっていうのはないですか。ないですか。ないんです。なんかあるのかな。ないんです。まあまあまあ、はい、ちょっと脳内で組み合わせます、はい、脳内でちょ、そんな想像力豊かじゃないです。あ、組み合わせてる。はいはいはい、はい、え、俺もう全然頭なんかぐしゃぐしゃなんだけど、うん、自分もうちょっとわかんないです。え、わかんなかったですね。なんか組み合わせられない、なんか、はい、で、実はこれはあの8話と9話が、を合わせてできる謎になっているので、はい、この数字がですね、問題になってくるんですよ。ここが、まあ、8話のやつなんでしょうね。そうですね。まあ、ここが9話の赤と9話の青なんでしょうね。そうです。なので、うんうん、もう一つ9話の中でと、うん、あと8話に戻って、うんうん、あのヒントを見つけていただくと、なるほど、ここの解放の呪文が出てきます。へー、いや、多分、はい、今わかんないよ、ね、今ある状況多分わからない、はい、からない、今じゃわかんないよね、はい、なので皆さんもね、8話と9話もう一度見返して、はい、挑戦してみてください。同じやつを、この多分色がついてるやつですね。そうです、そうです。あ、青かな、次は。
青のところですかね。はい、じゃあチェックしなきゃ。はい、組み合わせて、あとそうです、簡単じゃん。はい、続いては10話。10話、はい、10話はですね、では10話に参ります。あ、デトラビーね。はい、デトラビーは出てます。10話してますそうなんですよ。で、そのレン君とミナミちゃんたちの戦い、こちらに謎が隠されていて、あと太陽君のストライクショットを映すんです。太陽君な、あ、同じで意外な、あ、じゃあごめんなさい、太陽くんの話はまあいっか。太陽くんのことも触れていただいて、太陽くん確かロキ使ってたから、はい、はい、で、アダジってあるじゃないですか、はい、こちらですね、よく見ていただいて、はい、これはモンストに関係ある何かなんですけれども、はい、きっと M4 のお二人なら、はい、何か気づくことが、まあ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 、まあまあ、アダジってきたらもうあれしかないです。何ですか、何ですか。普段からアダジって言ってるもんね。アダジ、うん、普段から言わないでしょ、アダジって。アダジ言うでしょアダジって言わないよ。言わない言わない言わない。この人アダジって言ってるらしいです。そうなんですか多分いないよ、多分みんな、多分マジで、うん、アダジって桜井さんはおっしゃってたんですね。そうっす、あとアリバですね。アリバすごい。え、そんなこと言ってたの。絶対でも俺の横では言ってなかったです絶対多分家で一人で言ってました。あ、家で一人でか。今回アダジか。はい、こちらですね。すごい。そんなことないです。桜井さん、鋭い。アンチダメージボールですね。はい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 、はい、まあ、まあそうでしょうね。はい、で、この1っていう部分が、はい、お、うん、うん、お、 おってなるんですけれども、1がお、他にもアンチダメージボールの他にもあるじゃないですか。いや、なんかね、さっきマスってありましたよ。はい、左側に。お、鋭い。ということは、他のこういろいろ4つぐらい出てくると思うんですよ、うん、考えると、うん、それをですね、組み合わせると10番の、なるほど、はい、そういうことなんだ。解放の呪文がわかるんですよ。なるほど、はい、さっきのよりはちょっとわかりやすいかもしれないですね、うん、あ、さすが M4 ですね。なるほどですね。はい、M4 関係あるんだね。 M4 絶対関係あります。私なんか全然意味わからなかったですもん。なんなんだろうと思って。いや、自分も今こうやって聞かなきゃちょっとよくわからないです。いや、うんうんうん、何もないです。なるほど、はい、きっとこれはね、あの10話の謎はお二人はすぐ解けると思うんですけれども、8話と9話ももう一度見ていただいて、はい、はい、まあ、でも理解しました、はい、8話9話。あ、よかったです、はい、はい、ということで今回もねなんで笑ってるんですかどうしよう今回も面白いなって。あとこれですか。いや、リエクさんが面白いなんかまたひっちゃかめっちゃかなこと言ってるからかな。いやいや、普通のこと言ってました。はい、すいません。いや、すいませんでした、はい、ためになりました。あ、よかったです。はい、初めて言われました。謎が解けた。ちょっと、うん、わけわかんなかったんで、はい、でも私説明しててよく分かってなかったんですけど嘘だまあね、わけ分かってなかったんだって、うん、まあ、それっぽい説明聞けたから、ね、うん、それっぽい、ありがとうございます。あの雰囲気伝わりました。雰囲気で分かりました、はい、ありがとうございます。はい、ということでですね、はっ、いや、眼鏡しないんだなと思って。あ、忘れていたそうですね、今からでいいんじゃないですか。はい、はい、よいしょ、はい、よしよし。あ、ということでですね、はい、アニメモンスターストライクはですね、また春から新章が始まるので、はい、それまでに謎を解いたりですとか、あとアニメのストーリーをね、理解していただいて、はい、こちらの謎は3月31日の23時59分までになっているので。あ、お、結構長いですね。いや、でも長いとはいえ、長いとはいえ長くないよ、はい、長くないかな。ないですよ、はい、意外とあると思った。満身か、はい、2ヶ月しか見ない。すいませんでしたはい、なのでぜひね、お二人もまだ解いてないものがあったらアニメ見返していただいて解いてみてください。頑張ります。はい、お願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございます。はい、またよろしくお願いします。お願いします。バイバーイ、はい ご視聴ありがとうございます。まだモンストアニメ公式チャンネルを登録されていない方は登録をよろしくお願いいたします。またスマートフォンからご覧の方はこの動画の下にあるチャンネル登録ボタンより登録をお願いいたします。パソコンよりご覧の方はこの画面にある登録ボタンから登録をお願いいたします。そしてモンスト公式チャンネルもよろしくお願いします。
では、よろしくお願いします。